あと5日。さあ、ということで、今回もやってまいりましょう。どうも、ランでございます。夜食。さあ、ということで、今回もスマホ版にゃんこライセンスを、今回は、サブアカの方でやっていこうか。言えなかった。もう一回。今回に関しては、サブアカの方でやっていこうかなと思います。最近サブアカの回数が多いんですけども。まあ、とりあえず今回もやってまいりましょう。で、とりあえず今回の動画なんですけど、ちょっと残り期間もね、わずかなんで、ちょっとあいつを購入していこうかなと思います。それに関してはですね、こちらでございます。猫上ハースでございます。そういえばまだこのアカウントの方で購入してなかったんで、せっかくなんでね、ちょっと購入していこうかなと思います。で、金額に関しては320円でございますね。そんなもってリアチケットもついてるけど、これはでかいですね。で、じゃあまあ改めて見ていくか、この内容とかいろいろね。内容に関しては、限定 EX キャラ猫上ハースとレアチケット1枚。で、性能に関しては、一度だけしか攻撃できないが、属性を持つ敵の動きを遅くするでございますね。まあよくね、一度だけしか攻撃できないキャラクターたちの編成でね、よく使ってるキャラクターなんですけど。で、保存方法に関しては、割れやすいため強い衝撃を避けてくださいっていう感じでございます。割とでもウェハースって頑丈なイメージなんですけどもね。まあいいや。ということで、じゃあ早速購入していきましょうか。あ、てかちょっと待てよ。そういえばこの間、そうだよ。ウェハース買うためにね、iTunes カード買ってきたんだけど、あれどこやったっけ？あれ？ちょっと待って。どこやったっけ？俺待って。捨てた？なわけないよね。ちょっと待って。どこ？あったわ。あ、よかった、見つかったよ。ということで、じゃあ早速購入してこようかなと思います。なので、じゃあ早速、購入していきます。よし、購入完了でございます。じゃあ早速ですね、使っていきましょうか。あ、そうだ、レアチケットが手に入ったから、じゃあそうだね、ちょっと一回だけレアガチャ回していきましょうか。あ、ちょっと待って、取得する前に、とりあえずですね、ちょっとガチャ回していきましょう。一回だけなんですけどもね。ちょうどバレンタインギャルズやってるんで、単発一回回していきましょう。これでさ、洗脳されし巨神来たら熱いけどね。いや、ほわかで来いって話なんですけど。まあ、いいや、じゃあ回していきまーす。はい。さあ、ということで、何が出てくるんでしょうか。まあ、そんな期待はできないかなと思うんですけどもね。ああ、まあ、いいんじゃない？菩薩、激レアでございます。いやー、激レアだったらさ、洗脳来てもよかったなーとは思うんですけども。まあ、いいや、そんな感じでございます。まあ、いいんじゃないですか。よし、じゃあ、早速ですね、確認していこうかなと思います。ウェハースでございますね。そんでもって、あれ、どこだったっけ？ウェハース。ああ、いた。こちらでございます。じゃあ、取得ボタン押していきましょうか。はい。ということで、こいつはまだ第3形態すればなかったよね。まあ、いや、じゃあ第2形態、いや。あじゃあ第2形態させていきます。はい。ということで、こんな感じでございます。まあ、このキャラもいつか第3形態来てもいいんじゃないのかななんて思うんですけどもね。なんか、動きを遅くする時間を長くしたりとかさ、この辺が追加されたらかなり熱いんじゃないかなと思うんですけれども。はい。ということで、マックスさせました。じゃあ、とりあえずですね、ゲットいたしました。こちらのキャラクターでございますね。マイロコーレ。下のテキストの方読んでまいりましょう。成分、小麦粉、砂糖、卵、猫亀。保管方法、開封後はすぐにお召し上がりください。非常に割れやすいためご注意ください。っていう感じでございます。で、お次第2形態でございます。成分、小麦粉、砂糖、卵、猫亀、ゴム猫。保管方法、開封後はすぐにお召し上がりください。非常に大きいため取り扱いにはご注意ください。っていう感じでございます。あ、ウェハースめっちゃ食いたくなったんだけど。これ終わったら買ってこようかな。はい、いや、じゃあ、とりあえず早速ですね、使っていきましょうか。で、せっかくなんで、今回は第1形態と第2形態の方ですね、使っていこうかなと思います。じゃあ、早速ですね、いつものチャレンジステージの方に移動しましょう。さあ、ということで、早速使っていきましょうか。まずは第1形態でございますよ。じゃあ、出していきましょうか。じゃあ、いきまーす。はい。さあ、そうだよ。第1形態ちっちゃいんだよね。すごい可愛いな。めちゃくちゃ可愛いな。まあ、そんな感じでございます。一回攻撃したら、こんな感じで消えてしまうっていうキャラクターなんですけどもね。まあ、こいつ、実際属性持ってないからさ、遅くはできなかったんですけれども。まあ、いいや。まあ、こんな感じでございますね。ちょっと生産できないわ。どうしようか。じゃあ、まあ、第2形態いきましょう。
さあ、ということでお次は第2形態使っていこうかなと思いますよ。じゃあいきまーす。はい、ということで、そうサイズがねめちゃくちゃでかくなるんですよ。いや第1形態結構すごい可愛かったな。めちゃくちゃ可愛いね。まあいいや、そんな感じでございます。ちょっと2周目までねだいぶ時間かかるんで、とりあえずまあこれぐらいにしましょうか。じゃあどうしようかな。せっかくだからなんか違うステージで使おうかなとは思うんですけど、何がいいかな。じゃあちょっと一旦戻りましょうか。どうしようかな。何がいいかな。できれば無属性が出てこないステージがいいかなと思うんでね。まあこのアカウントだしな。どうしようかな。すげえ悩むな。じゃあいいよ、断罪天使クオリネでいきましょう。これだったら大丈夫じゃない。これでとりあえず、そうだな、編成に関してはとりあえずですね、とりあえずニャンコンボ突っ込みましょう。研究力でいいかな。研究力で、浮気調査でしょ。で浮気調査に、そんでもって、パパのパパ突っ込みましょう。パパのパパで、でそんでもって、みんな大好きクーニオくんでしょ。であと力も入れとこうか。力も入れときましょう。よし。でとりあえず出すキャラクターに関しては基本的にこの下の段から、あでもクニオくんも出すかもしかしたら。まあいいや。じゃあラーメンと、まあラーメンだけでもなんとかなるかなとは思うんですけどもね。まあ一応こんな感じでやってみましょうか。うまくねウェハースの妨害がねできればなと思いますけど、じゃあ行きましょう。他まあ絶じゃないから大丈夫かなとは思うんですけどもね。じゃあとりあえずまずはね序盤に関しては、あじゃあもうここで、あでもどうだろう、取り巻きが怖いな。あもう来たわ、ダメだわダメだわ。ちょっとはぐれたやつにねウェハースを使うのはちょっとあれなんで、一旦お掃除できてからじゃないかな、出すとしたらね。あこの辺でいいか。この辺でとりあえず、でも多いな。ちょっと待って、おいおいおい、ちょっと待って、ウエハースが、ウエハースが、あーもう、あ、大丈夫か、あ、大丈夫だったね。よし、動き遅くできましたよ。よかったー。ちょっと、はげたやつがさ、ちょっと、ものすごい邪魔なんだけれども。よし、この天使たちにさ、とりあえずうまく発動してほしいんだけど、できなかったね。あれ、不発だったね。もう、これだよ。もう、待って、知らない間にさ、クニオくんとリキ消えたね。じゃあ、とりあえずあれだね。ニャンコ砲が撃てるタイミングで、まあ、先にウェハース出して、で、とりあえず、この、よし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 、あ、じゃもうここでいいや。あ、もう出てくんなよ、もう、こういう時に。あ、もうこれだよ。もうこれだよ、もう。ちょっと、ダメだね。全然ウェハースが活躍できないな。ちょ、はぐれたやつが、めちゃくちゃ邪魔なんだけども、勘弁してくれ。これでいけるんじゃない？これでとりあえず、あー、まあ、いいんじゃない？ボスじゃないけども、動き遅くできたから、全然いいんじゃないのかなと思うんですけどもね。あ、でもなんかじわじわ押されてんな。これ大丈夫か？これ大丈夫か？これ大丈夫かな？これ、負けないよね、さすがに。頑張ってよ。サブアカのラーメンでもそれなりにプラスは上がってるんじゃないのかなと思うんですけどもね。スレプニルがめちゃくちゃ邪魔な気がするんだけれども。あー、ちょっと待って、はぐれたやつがもう、これだよ。全然ダメだね。今回ちょっと、これちょっと悲しいなあ。いいよ。今のところ来てないから。あ、よしよしよし。はぐれたやつがいないだけこれかなりでかいからね。さあ、今のうちだよ。今のうちとりあえず、うわ、どんどん出てくるな、お馬さんが。どうしようか。これなんか怖いね。そんでもって、ミグラーって何だったっけ？あー、テイリアンとゾンビか。全然ダメだな。これ大丈夫なのかな？なんかこれ負けるぞ、これ。大丈夫か？これ待って。止まんないで。ちょっと待って。変な声出た。ちょっと待って。嘘。マジか。嘘。そんなやめて。やめて、やめて、やめて。やめて。そんな、嘘。おー。なんだったんだけど。